1997年、信越線が廃線となり、代わりに運行されている JR バス、横川から軽井沢駅間を結ぶバスになります。廃線の跡地を、まあ、歩いて巡るってこともできて、こうやってなんか鉄道文化村っていう、なんて言うんでしょうね、こういう、火じゃないですけどね、こういう建造物があります。で、これバスの車内ですね。こういった感じで、ちっちゃいテーブルがついてますね。ただ、あんまりなんか物とか乗せられない感じですね。で、足元結構広くて、僕身長180ぐらいなんですけど、まあ、伸び伸び使うことができましたね。で、これが軽井沢の、旧軽井沢市街ですね。基本的に結構お土産屋さんとかがあって、まあ、これ撮影したのね、平日の昼間なんですけど、結構人いましたね。今おりますのが、諏訪の森公園っていうところですね。あっちの方にね、テニスコートがあって、諏訪の森テニスコートって言ったらね、結構有名だと思うんですけど、そんな感じ。ここでちょっとおやつを食べたいと思います。おやつはね、これ、抹茶ですね。どら焼き、生どら焼き。これ白樺堂さんの、あれですね。結構有名だと思うんですよね。で、これも、もなか、くるみもなかですね。結構ね、ほら、白樺堂。結構、あれじゃないですか。なんかレアじゃないですか、くるみもなかって。てかまあ、普通のもなかね、中にあんこ入ってるやつとか、ね、普通に美味しいですけどね。で、ちょっといただきます。こんな感じで、中に抹茶のクリームですね。と、バターが入ってます。結構バターに効いた味がしますね。くるみもなかは、こんな感じで、くるみの形してます。これ割ってみたんですけど、こんな感じで、くるみのあんみたいなのが入ってますね。これが、めちゃくちゃうまいな。結構しっとりした甘さで、しつこくない感じがしますね。イエス・キリストよ、あなたは真理ですって書いてあるのに、裏側に神社があるっていう、結構面白くないですか。ここがアートミュージアムで、ね、チーズカフェがあるかな。チーズカフェがあると。あっちはガラスの店か。あっち側がね、北か、あっち側が軽井沢駅か。っていう反対側は旧軽井沢市街。まあ先ほどね、お見せしたところになります。軽井沢駅ですね。到着しました。でね、今ねバス待ってんだけど来ないな、バスが。まあそのうち来るっしょ。あれね、あっさり麺だと思ったら あってり麺なんだよね。なんだろう、気になるけどな、なんかやってないっぽいんだよな。行ってみたいな。あっちがねバス停になってるんですけど、温泉の中まで歩いていくみたいですね。こんな感じでここからね、徒歩で行きたいと思います。あ、じゃあ星野温泉トンボの湯ということで、これね有名な星野リゾートが運営元になってるっていう温泉ですね。で、中はこんな感じで、温泉の中は撮影禁止だったんであれなんですけど、中も結構落ち着いた感じでいいですね。いやー、温泉最高でしたね。まあ、詳しくはね、また後々、話すんですけど、それがね、温泉のそばにあった、なんだろうね、沢ですね。はい、今ね、中軽井沢駅持ってきたんですけども、ちょっと小腹空いたんでね、どっか、なんか食べるとこないかなって探す感じですね。で、これが中軽井沢駅の構内になります。先ほど小腹が空いたので何か食べると言ったんですが、まあ、特にですね、中軽井沢駅の周辺は飲食店がなくてですね、まあ、とりあえず軽井沢駅もね、我慢することにしました。で、この駅構内のね、雰囲気、まあ、見ていただければわかると思うんですけど、すごい落ち着いた雰囲気で、まあね、これはもう本当毎日使う人は羨ましいなっていった感じですね。すごいなんか、本当綺麗なんですよね。結構東京とかだとね、このガムとか、なんかタバコの吸い殻とかね、落ちてたりするんですけど、全然何も、ね、そういった汚れやゴミなどがなくて、本当に、ね、気持ちよく歩ける場所ですね。で、こんな感じで、美術品がね、展示してあるんですよね。美術品っていうのかな、写真とか、こんな感じで飾ってあるんですよね。で、これ一応、まあ、撮影 OK ということで、
一応ね、駅員さんに確認したんですけど、まあ、OK ということで、このように撮影させてもらっています。こんな感じですね。で、さっきね、ちょっとチラッと見えたかもしれないんですけど、図書館があるんですよね。駅に隣接してる図書館、ちょっと珍しいなと思います。先ほどね、ご覧に入れたのが北口なんですけど、こっち南口ですね。何もないね。あんまり、なんか、建物とかあんまないですね。こっちが南口です。あっちのが北口ですね。これが駅の中の立ち食いそば屋ですね。ここです。結構美味しかったです。で、実はね、朝から何も食べてなくて、ちょっとそばだけだとね、お腹いっぱいにならなかったんで、ニューデイズでマグロたたきと、チーズケーキ買いましたね。で、このチーズケーキね、あんまりちょっと、200いくらする割には、うーんって感じでしたね。これで今ね、横川駅着いたんですけど、電車の時間がね、あと5分ぐらいしかないんで、パパッとね、行こうと思うんですけど、当時の釜飯。で、温泉の感想をちょっと言い忘れたんで、ここで補足しておきますけど、ね、すごいね、なんかトロッとしてる感じなんですよね。うん、で、まあね、肌とか上がった時に、すごいね、もちもちしてるんですよ。で、これは結構肌とかにいいのかなと思って調べたら、結構美肌の湯って言われてるらしくて、で肌とかにね、いいんでね、まあ結構女性の方にもおすすめですね。